皆さんこんにちは。こんにちは。鎌ヶ谷市商工会女性部部長渡辺です。副部長の清水です。よろしくお願いします。私たち鎌ヶ谷市商工会女性部は、日本予防医療協会とタッグを組んで生き生きセミナーを開催しております。で、第2回今回は10月13日金曜日、中央公民館の第5会議室でお口のフレイルですね、開催します。実はなんと商工会女性部の副部長が日本予防医療協会の代表理事を務めております。じゃーん。日本予防医療協会の代表理事の清水千子さんです。よろしくお願いします。どんなことをやってるのかちょっと説明をしていただきたいと思います。はい、日本予防医療推進協会は鎌ヶ谷市にある協会で、地域の皆さんや、地域以外の皆さんにもどんな、ことをしていれば健康寿命で一生送れるかというのを発信している協会です。ありがとうございます。商工会女性部も、やはり女性縁の下の力持ちではないけども、家族ないけども、の中の、健康を一番司っている、女性、お母さん、主婦でもあり、そしてまた、健康で生きられるようにという思いでぜひ一緒にやっていきたいと思って、今回第2回目開催したいと思いますので、お口のフレイルとはどんなような感じなんでしょうか。フレイルっていう言葉はですね、お口だけに限らずの意味で使われているんですけれども、今回は口腔内の口ということで歯科の先生からお話をいただこうと思います。80歳の自分の方って言いますからそのためにはどんなことをしていったらいいかとか、ちょっと時々飲み込みづらかったりする時とかありませんか？そうですね。自分の唾で乗せちゃうとかね。この辺あたりがちょっと、そういったことも、お話をしてもらおうと思っています。めったに先生とね近くでこう会話するっていうのがなか